いちゃん背中向けちゃった。ごめんね。私にはもう変なご飯しかくれないので。ネギ乗せていい？私そんなにいらない。お醤油。でもじゃこれ 1.5 メートルだからやっぱ3分の1分だって 1.5 メートルだから3分の1で10メートルだから30メートルになるね。なんでそこ行っちゃったのJust like the wind, she slipped through my fingers. Yeah. Just like the earth beneath fell away. And this blind 最後こうやって真ん中のところを切ります。終わりました。30メートル。はい、ほつれないようにライター。持ってってます。オリちゃん、ドッグランどうですか？ドッグフリーサイトオリジナルドッグ
ボンってすぐくれた。あったかくないからすぐ食べられる。食べてみますか？どうぞ。アリスが食わせろ言いまくってます。すごい衣がしょっぱい。とろり。かな。 Find your way into the wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. あとあれだ、竹串。 Feel the present. I got your world upside down. Dreams will guide どうやっていくらずついい？この中入れちゃうのね。はいで終わりだな。私たちだからフロント管理棟のところ目の前だけど、これやっぱこの元祖のサイトがいいですよ。あとはおかかは最後、入れちゃうの？だって私たちも塩原でやったよ、たこ焼き。知ってる？知ってるっていうか覚えてる？聞けって聞かなきゃいステラみたい。ステラ巻き。お皿？